宇和島市からやってまいりましただてにゃんよと言います。皆さん知ってますか？こんにちは、こんにちは。決めポーズもあります。決め嬉しい時はお顔が動きます。嬉しい。今日はみかんのお誕生日なのでとってもだてにゃんよも喜んでます。おめでとう、おめでとうございます。怒った時も鼻が動きますから皆さん気をつけてください。今怒ったふり。はい、じゃあ今日はみかんのお誕生日7回目のお誕生日にお祝いに来ましただてにゃんよからお手紙を昨日寝ないで頑張って書きましたので私の方から代わりに読んでいきたいと思います。みかんいいですか？お誕生日おめでとう。みかんは可愛くて人気者だね。宇和島に来た時は一緒に遊ぼうにゃ。これからもよろしく。伊達にゃんよよりおめでとうございます。大きな拍手をお願いします。一緒に渡します。あと伊達にゃんよから私もこの中身を聞いていないんですけどプレゼントを持ってきたっていうことでちょっと今聞いてみたいと思います。何を持ってきたのかな。うん、じゃあそういうことですか。わかりました。伊達にゃんよくんは自己主張が結構強いんです。なんとみきゃんのクッキーも宇和島にあるんですけど自分の伊達にゃんよの絵のついたクッキーだけを持ってきてみきゃんにまで宣伝をしようとしていますがみかんへのお祝いの気持ちがいっぱい詰まっているということなのでこれも合わせてプレゼントしたいと思います。はい、ありがとう。じゃあせっかくなんで記念撮影をしようか。じゃあ近くに寄って、じゃあ皆さん写真を撮ってください。素敵なプレゼントもらったね。みきゃん喜んでます。じゃあ伊達にゃんよありがとう。ありがとうございました。これからもよろしくお願いします。ちょっとみきゃんお姉さんが預かるね。それはい、預かります。続いてのお友達が待ってます。次はうどんのお金のプレゼントです。じゃあみきゃんちょっと左後ろ後ろにいるね。恥ずかしい。はい、皆さんつるにちは。はい、ありがとうございます。香川県から来たうどんのです。前回もみきゃんのお誕生日会を誘い合って今年はどうかなどうかなって思いよって呼んでいただきありがとうございます。はい、PR ステージとプレゼントを一緒にすると思ってたんでこのステージの内容を一つも考えてなかったんですけどもすーちゃんじゃあやりましょうか。はい、じゃあせーの、おめでとうどん。はい、これだけじゃありませんよ。はい、つるちゃんが持ってるこのエビフライ、エビフライちゃうわ、エビフライって聞こえてるからエビフライって言っちゃった。エビ天、これエビ天です。間違えました、エビ天です。頭の上のトッピングのエビ天がなんとなんと、はい、つるちゃんどうなりますかということだそうです。じゃあすずちゃんいきますよ。せーの、
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ピーちゃんちゃん。Happy birthday to you.盛り上がったんですけど、もう一つあります。ちょっと今事故がありまして、つるちゃん最近ツイッターでバズったんですね。はい、覆面芸術家さんの作品、シュレッダーでジロジロジロってできたやつをうどんののイラストでやって、ツイッターで1万何やったかな、1万以上のいいねがついて、テレビとか新聞でかなり紹介されました。でそれのみきゃんちゃんのパロディ作品を作ってきました。はい、でこれはちょっと直接僕が渡そうと思うんですけども、実は今手に持って持ち上げたらベリッて破けてしまいました。本当のすごい作品になってしまったんですけど、その破れた作品で見てもらえばと思います。みきゃんちゃんのイラストがあって、そのビロビロビロって下に降りた後ろにダークみきゃんを打って、その下シュレッダー部分にみかんの美味しいジュースと、そこにこみきゃんちゃんがいたんですけども、そのこみきゃんちゃんの部分がベリベリってきました。それはこんな感じで僕の手にあります。これね、みきゃんちゃん後で修復してまたお渡しするね。はい、じゃあみかんちゃんプレゼントちゃんは、みかんちゃん誕生日おめでとうございます。はい、ありがとう。事故は起きたけどね。これもね、いい記念に皆さん覚えててください。じゃあ写真撮影を行います。真ん中に、はい、ありがとう。じゃあそれでは皆さん大きな拍手をお願いします。次のお友達に移りたいと思います。じゃあ次はみかん丸、みかん丸。こっちこっちこっち。こんにちは皆さん。こちら伊予市のみかん丸です。伊予市のみかん丸からはますます伊予市ブランド認定商品の詰め合わせをプレゼントする件。袋の中には丸友のプレブシ、唐川ビワハチャ生産組合のビワハチャ、それから岡部のシラスのリゾースが入っとるけん、友達と食べてやって言ってます。はい、お金です。はい、ありがとうございます。じゃあこちらもね、お写真を皆さん撮っていきましょう。ありがとう。みかん丸、素敵な、大事なプレゼントが。大丈夫、無事だった、無事だった。ごめんね、ちゃんと無事なので。じゃあプレゼント改めてありがとう。はい、みかん丸ありがとう。
バイバイ。さあラスト最後を飾ってくれるのはミナモ。何やら隠しながらの登場みたい。はい、皆さんこんにちは。岐阜県からやってきました、セールの国岐阜の公式マスコットキャラクターミナモです。よろしくお願いします。さあみきゃん、お誕生日おめでとう。そしてね、今年もねみきゃんのお誕生日会に呼んでくれてどうもありがとう。さあミナモからねちょっとプレゼントがあるので、じゃまずミナモはね岐阜のねちょっと美味しいものを持ってきました。岐阜といえばね、鮎が有名なんだけども、そのね、鮎だし、それと NHK のね、朝ドラで有名になった五平餅の、これをね、一緒にプレゼントします。ちょっとね、ぜひ味わって食べてみてください。じゃあ、ミナモからみきゃんに。はい、持てるかな、大丈夫？みきゃん持てる？大丈夫？持てるかな。ぐっとぐっと持っちゃっても大丈夫だ。落ちそうだね。お姉さんに渡しとこうか。大丈夫。あ、ありがとう。さあそしてね、実はもう一つみなもからねちょっとバースデーカードを持ってきたので、これもねちょっと実はね開くと、みなもがじゃあちょっとまずお客さんにもちょっと見せて。甘い。じゃん、ちょっと飛び出し風にしてあります。これもプレゼントします。みんな後でねゆっくりね、こんな風です。じゃあみんなもからそれもねみかんに。はい、どうぞ。ありがとう。じゃあみんなもみかん、これからもねみんなもとね仲良くしてね。今日は本当にねお誕生日会呼んでくれてどうもありがとう。今日一日またよろしくね。さあみきゃん、美味しいプレゼントととっても素敵なお手紙でもらったね。嬉しいね。じゃあ最後2人で写真をね撮影していこうか。じゃあまず前を向いてね。なかなかね離れたくないみたい。はい、ありがとう。寂しいね、ちょっとね名残惜しいけど、また後で、また後でね会おう。さあ、みなもで皆さん大きな拍手を改めてお願いします。はい、ありがとう。じゃあ、みきゃん、次のコーナーに移ろうか。徐々にね、みきゃん動いていくので、皆様にキャッチャーチャンスを逃さないように写真を撮ってください。
と洗濯機調理済み、おもてなしが隠し味、みかんのお花がちょっとね、バランス感覚を高めていったかな。皆さん、まっすりお写真は撮れていますか？じゃあみきゃん、そろそろじゃあ次のコーナーに移ってもいいかな？ OK。